未だ人と人ならざる者の世界が分かたれてはいなかった。古の物語、国あるところに聖騎士あり、聖騎士あるところに国はあらず。しかしてこの成り立ちは聖騎士から自由や正義を奪うものであったか。故に彼らは伝説なのだ。聖騎士を超えた聖騎士、これすなわち七つの大罪。派手にやってくれるね。あ、お前にずっと会いたかった。で、お前どっかで会ったっけ？俺はジェリコ。貴様に恥ずかしめを受けたバステの聖騎士見習いといえばわかるか？ああ、脱獄するときに俺がひんむいてやった坊主か。俺の名を刻みつけるために来た。やっぱ祭りはこうでなくっちゃな。んじゃ行くぜ。さあどっからでもかかってきな。聖騎士様。まだだ、まだやれる。無理無理、お前じゃ俺に勝てねえよ。ふざけるな。俺は自分の強さを証明してみせるんだ。いいぜ、死ぬまで付き合ってやるよ。ジェリコ、分が悪い。ここは一旦引きましょう。七つの大罪がこれほどまでと迂闊でした。くそ、いつか必ずお前を殺してやる。勝手にしない。くそ、このままおめおめと帰れるかよ。ジェリコ、七つの大罪の始末はあくまで任務の。最も注意すべき敵はまだ残ってる。おい団長、みんな無事避難したみたいだよ。ジェリコ、こいつか。それじゃあ始めようか。さあどっからでもかかってきな。さあいつでもどうぞ。タンブルビー。いくよ。はっ、
には聞きたいこともあるし、団長たちをよろしく頼むよ。さてと、君たちの本当の狙いは何かな。まあいっか、自分で確かめるよ。ああ、あと言っとくけど、君たちオイラの邪魔をしたら、オイラの邪魔をしたら今度は仕留める。おめでたい人、その言葉をそっくりお返しいたします。あなたたちは我々の前に完全に敗北する。そんな、お前はヘルブラム。よう、久しぶりハーレークイーン。いや、今はキングだっけ。ヘルブラム卿、私たちも加勢いたします。いや、結構結構。チミラは例の目的物の回収に行ってちょうだい。はっ。さて、どうした。緊張しているようだな。なぜ生きている。ヘルブラム、本気でオイラを一人で足止めできると思うのか。仁義のこと甘く見るなよって今思ったろ。だから何。グリアモールド、エリザベス殿は安全な場所に避難させてある。ベロニカ様もついておられるし、そう簡単には逃げられないだろう。それはよかった。ではあとは我々にお任せください。何。エリザベス様は私たちが責任を持って王国へ連れて帰ります。せっかくの申し出だが断る。エリザベス様の保護はベロニカ様の役目だ。そうですか、ならば仕方ありませんね。ギーラ、いいのか。聖騎士長の息子だぞ。七つの大罪に襲われ、ベロニカ王女と共に非業の死を遂げ、それで十分でしょう。